れが入らなかったらいいね。少なめで。少なめにしよご飯はまた。う。薄く広げる感じやな。はい。倒れんなよ。もう結構厳しいですよ、この。まあ、足が細いもん。まだカレーのせなきゃ。カレーカレー。重さで倒れそうですよね。もっと一生懸命やっていくんだから。それじゃ無理じゃない。怖っ。煙。よし。目が。よし。これでいいか。よし。今ならいける。まだ安全。ご飯どんどん炒まってくる。そういうもんですよ。混ぜないんだ。混ぜづらい。切り抜くとマジで倒れそう。あ、スライスチーズあります。お、乗せる？乗せちゃいますか。入れちゃいますか。いい感じじゃん。全然混ぜれなくなった。これ溶けるまで待つしかない。うまそうじゃん。うまそう。